福島県警の捜査第二課が昨日投開票が行われた衆院選に関する警告状況を発表しました。文書掲示は6件6人、文書頒布は7件8人で、選挙違反で警告を受けたのは合わせて13件14人でした。前回の同じ時期と比べると件数は10件、人数は11人減少しています。